YouTube 体大学。どうも YouTube 体大学の井上です。山崎です。今日はですね、エクササイズを取り入れた治療大公開ということで、治療の中でエクササイズをどう使ったらいいのとか、どういう理論で使うのっていうところを説明していきたいと思います。今ね、エクササイズを取り入れるっていうのが割と治療の中のトレンドになってきています。アメリカとかではもう5年10年前からね、当たり前にやってるところなんですけど、日本でも徐々にそれが浸透してきているので、そこを今日我々がお届けして、ぜひ皆さんもエクササイズを使うようになっていただけたらということで、この動画をお送りしております。で、このチャンネルでは皆さんがもっと健康になるための健康情報を、お届けしております。自分がもっと健康になりたい方、周りの方を健康にしたい方というのは、ぜひチャンネル登録をお願いします。ということでですね、今日はエクササイズを取り入れた治療法の公開ということなんですけども、はい、今日はね、肩こりに対してのエクササイズ、どんなことやったらいいのっていうのをお届けしたいと思うんですけど、そもそもなんでエクササイズが必要だと思いますか、山ちゃん。マッサージだけしても良くならないから。あー、すごいざっくりした答えそうなんですよ。マッサージだけしても、結論から言うとね、マッサージだけしても良くならないんですよ。マッサージしたら軽くなったって患者さん言うんですけどってね、皆さん思うかもしれないんですけど、あのマッサージして楽になっても、その方また自分のところに帰ってきてこないですか。帰ってきてませんか。そうそうそう、結局治療した時に楽になったかもしれないけど、1週間後にまたきついですって来たりとか、もうなんか1週間2週間大丈夫になりました、もう卒業ですとか言って1ヶ月後にまた来たりね、する、よくこれあると思うんですよ。これ整骨院業界のあるあるなんですけど、痛めた人の8割は1年以内に帰ってくるっていうね、これ統計であるんですね。これどういうことかっていうと、痛めた人8割じゃ治ってませんよということなんですよ。なんでこんなことが起きるのかっていうと、これがですね、一つの要因はやっぱりエクササイズをやってないからっていうところが多いです。整骨院だとなかなかこうエクササイズのスペースがね、用意されてなかったりするっていうところもあって、やっぱり治療だけで終わっちゃうところが多いんですよね。家でこれやっといてねぐらいのね、ものがもうちょっとご挨拶政府のエクササイズというかねぐらいなんですけど、それじゃやっぱ効かないんで、今日は、どういうエクササイズやったら効くのってところをね、皆さんにお届けをしていきたいと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。じゃあ行きましょうか。はい、ではエクササイズやっていくんですけど、エクササイズ、今日肩こりのエクササイズなんで、この丸まっている姿勢でいる人って肩こり多いですよね。結構皆さんもそういうイメージあると思うんですけど、丸まっていると、ですか、丸まってるとこんな感じで首の筋肉がずっとね、頭を支えるために頑張らないといけないんですよ。だから肩こりが起きていきます。つまりこの人の肩をいくらマッサージしても、この姿勢直してあげないと絶対また痛くなっちゃうよってことです。なのでこの姿勢を直すための、こういう風に導くエクササイズっていうのを今日やっていきたいと思います。で、この姿勢を直すために一番大事なのって、やっぱこの胸椎なんですよね。背中の骨、ここの骨が丸まっていると頭絶対前に出ちゃうんで、ここを正しい位置に自分でコントロールしてもらうっていうのが非常に大事になります。ここの部分を正しくコントロールするエクササイズを今日やっていくんですが、この一個大原則、他の動画でも紹介してるんですけど、はい、エクササイズを組むときにはどんな理論を使っていきますか。ツイッグハッタ、これちっちゃいな発育発達、噛みそうなね感じなんですけど、発育発達理論っていうのを使っていかないと動作なかなか治っていかないんですよ。立った状態で丸まってる人に、じゃあ立ったまま姿勢よくしてって言っても、なかなかねこのコントロールがうまくいかないですね。じゃあどうしたらいいかっていうと、もっともっと簡単なポジションで同じような動作を繰り返し練習していくというのが必要になります。つまり赤ちゃんっていきなり歩けないですよね。いきなり歩けないんですよ。生まれた瞬間すぐ生まれた瞬間すぐ歩いたりしないですよね。どうやって歩けるようになるかっていうと、寝っ転がった状態で手足こうバタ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 最初動かして、その後ハイハイし始めて、で足動かしますよね。でその後膝立ちでなんかこうバランスとって体幹とか鍛えていって、そっから立って足動かすようになるんですよ。ちょっとずつポジションをね、難しいところにこうレベル上げて、その中でいろんな動作を覚えていくってことをやってます。これは大人になってからも同じで、立った姿勢がこう崩れちゃったのであれば、寝た状態で直す、四つ這いで直す、膝立ちで直す、立って直す、こういうような順番を組んでいくと、初めて立った状態で姿勢が良くなりますよということで、これがね、発育発達理論、はいはい、これ知らない人はね、ぜひ覚えておいてくださいね。
この発育発達のポジションに沿ってエクササイズを組んでいくっていうのがエクササイズを指導する時の大前提になってきます。で今日はこれに沿ってね、背中を動かすっていうのをやっていきますんで、ぜひ皆さん真似してみてください。いきましょう。ではエクササイズしていきます。で今日はね、整骨院とかでも治療院でもやりやすいようにベッド上でできるものだけを紹介していくので、ぜひすぐ試してみてください。肩こりの姿勢を直しましょうというエクササイズなので、まずは発育発達に基づいて寝た状態のエクササイズから始めていきます。まずうつ伏せで寝てもらってプレスアップってエクササイズです。手をね、肩の真下についてもらいます。で簡単です。この状態で首、背中、腰の順番で背骨を反らしていってもらいます。でいきましょうか。こんな感じで上から順番に背骨を動かして反らせます。これ3秒でいきます。1、2、3。で今度下から順番にベッドにつけてもらいます。そう、こういう風に動かしていくと、これ背骨のストレッチをしているわけじゃなくて、背骨の動きをどうやって動かしたらいいのかっていうのをこう脳に学習させているわけですね。もう一回いきましょう。そう、こんな感じで動かしていきます。で戻して、でもちろん治療で、ね、自然にこういうところの背骨の動きを広げた上でこういうことやってくださいね。はい、でこういうのを10回やります。寝た状態でやった後は次四つ這いです。リーチバックってやります。お尻とかかとをつけて、はい、ではこれランバーロックって言うんですけど、こういう風に股関節を深く曲げていくと腰椎の可動域っていうのが極端に狭くなるんで、この状態でいろんな動きをすると胸椎だけを動かすっていうことができるわけですね。じゃあ頭の後ろに手を回しましょう。はい、で肩の真下に手をついてください。はい、このポジションで肘を上の方にこう向けていきます。はい、で目線は肘の方を見てください。1、2、3、戻して、はい、もう一回こういう風に背骨を反らしながら回していくという動きをやります。これ両方とも10回ぐらいやってください。次いきましょう。はい、四つ這いが終わったら次膝立ちです。膝立ちになってもらって、もう何でもいいです。例えばこういう棒を使ってもいいし、こういうタオル使ってもいいです。タオルでいいのか、今日タオルを両手で持ってもらって、で頭の上に持ってきます。はい、でこれを頭の上にキープしながら、お尻とかかとを近づけるようにお尻を引いていきます。こうですね。はい、でこれを上にキープしてもらって、で目線前、はい、で戻して、これね簡単に見えるんですけど意外ときつくて、はい、やりましょう。はい、この背骨がギューッと反らされる感覚がね、これあります。背骨を反らす動きっていうのはこれですね。ダメな例としては、お尻を出すんじゃなくて体ごと、体垂直にしたままこういうただ正座するっていう、これ何にも効かないんで、この頭の位置は変えないでお尻をつけるっていうんですね。そうそうそう、頭が後ろに下がらないようにしながらこういう風にやってもらいます。はい、これができたら最後膝立ちまで行ったんで立ちます。で、最後はね、壁スクワットってやってみます。どっか壁使ってもらうといいですね。まあ、カーテンとか使うといいです。治療になったらカーテンの際に立ってもらって、で万歳してもらいます。はい、でカーテンの際から10センチ後ろに下がって、足は肩幅ちょい広めで、カーテンに触れないようにしながらしゃがみ込みましょう。ですか。でお尻が膝よりも下がるところまで来ます。はい、戻して、はい、もう一回、はい、手が当たらないようにしてってやると、手が当たらないように意識するんで背中ギューッと反るんですね。そうすると反らせるっていうやり方が頭にこう覚え込ませるよ、思い込ませることができるよということです。はい、ありがとうございます。ということで、このように発育発達に伴ったエクササイズを組んでいくと、普通に立った状態でこう姿勢よくしてっていうエクササイズやるよりも抜群に効果が出てくるんで、ぜひ皆さんこんな感じのね、ポジションを4つに分けてエクササイズを組んでいくっていうのをやってみてください。これをすればまた痛みが出てきてね、再発するみたいなことはかなり減るはずですから。今日は肩こりのエクササイズをお届けしました。またこういうエクササイズシリーズやっていきますんで、ぜひ見てください。それでは皆さん、大臣どうぞ。大臣どうぞ。いつもご視聴いただきましてありがとうございます。このチャンネルで体リテラシーが上がったよという方は、チャンネル登録、高評価、グッドボタンをお願いします。
また、 SNS でも健康情報を随時配信しております。そちらも合わせて登録してください。大事にどうぞ。